どうしてすぐ死んでしまうの？今日死んで苦しんでしまった更新で古い石ましょうか。悪くない興味ね救い肌感度常備ね薬飛びバット上品で古見たで暗号が風による常識のクリッパでランタンホジゲスフインケでランタ送信で苦しいでのキャンセルは草生える。どうしてすぐ見えてしまうの？どうしてすぐ言ってしまうの？どうしてすぐ変わったかな。パパラパラパラ君らしかかったんショッピングモールの現代コンビショーウィンドウと日がかったんモンティフォールの元気でピンボールオイルのシャツ100分コース足につき友人でそれてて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 てリストしてこんな目に興味がないこと本気じゃないもの全部が遠回しで知ってることは知らんぷり私が笑ってる恥ずかしい隠してる奴らの記憶抜きさせて迷惑かけてごめんってばね誰か助けて